こんにちは。隠居生活ももう丸3年過ぎて4年になるんだなというふうにね、感慨深く振り返っております。この部屋からですね、この部屋っていうのはこの部屋ですよ、この部屋からですね、動画放送、ライブ放送をずっと続けてきて、でテーマもいろいろ変わりました。でおかげさまでですね、まだ視聴者の方いらっしゃるんですよ。ありがたいなと思います。もうね、速稼塾ってものも新しいフェーズに入って2018年からこうフリースタイルでお送りしておりますけども、もう3年目に入ってきましたね。もう速稼塾の2018年以降っていうのは、まあ、最もね会員さんが増えたこの2人、じゃあ2年とかね3年目でございまして、それまで2013年から2017年までですか。でおおむね、この中にはね、速稼塾塾生と言えるもの、言える方っていうのは1000人ぐらいいらっしゃったんですけども、でもその中にはね、単発で1万円2万円の商品買っただけって方も入れてました。で正確にですね、20万以上の商品を買った人を速稼塾生さんとするならば、まあ、500人ぐらいだったかなと思いますよね。で2018年から2019年というこの2年間で、さらに500人ほどの速稼塾塾生さんをお迎えすることになって、まあ、合計1000人を超えたということですよね。2017年は47都道府県に速稼塾塾生さんができてコンプリートっていうふうな言える年だったんですよね。そこで、まあ、私は一段落ついたかなと思ったんですけども、2018年から今度ね、日本以外の国から、14カ国からですね、アメリカは8つの州から私の放送を見てくださる方が出現してですね、速稼塾もワールドワイドになったなと思いまして、まあ、海外の方にも出かけていくって機会を私はいただいたわけなんですけども、まあね、この部屋からですよ、この部屋から動画放送して、でこういうふうに世界中に、見ていただけてね、で私のその拙い放送、ね、そこに何か価値を見出したりとかね、あ、この人結構いいな、気が合うなっていうふうに感じていただいたりとか、まあ、いつもね、私の放送で勇気をもらってますとか、この前ね、なんか感動したのが、何人かこういう方いらっしゃるんですけども、自分は両親を亡くしてものすごくね、失意の底に落ちていました。仕事もうまくいってません。50代ですと。YouTube を見て、何気ないこのね、家の中から放送する久保さんの姿、毎朝放送する久保さんの姿を見て、なんとなく勇気が出てくるようになりましたと。それ以来ずっと見てます。コメントを書かない日も見ています。これからもよろしくお願いしますみたいなメッセージをいただいて、ものすごくね、シャイな方っていうか、もうインターネット上で知った方にメッセージを送るなんてことは本当に生涯初めてだったんでしょうね。それ以来連絡はないんですけども、その一本のメールっていうのが非常に私にね、逆に励ましてくれるんですよ。あ、自分と同じような年代の方にやっぱりこういうふうに何かを与えることができるんだなと。テレビの向こうにいる人工的に作り上げられたタレントさんっていうね、そんな肖像ではなくって、写像ではなくってね、アイドルさんみたいな偶像ではなくって、生身の人間で普通の暮らしを送ってる私みたいなね、47歳に感じてくれることがあるんだなと。それ確かにね、私は生活感あふれまくりですよ。今日はジャージですしね、何の飾り気もありません。まあ一定のこう身だしなみは整えますけども、基本的にはこうやってペットボトルのね、水を飲んで、多分一緒だと思いますよ。で芸能人でもないですしね、ダンスをするわけでもないし、歌を歌うわけでもないですよ。ただこうやって喋ってるだけです。まあね、ピロヤンさんって方もいらっしゃいますけどもね、どこにどんな共感を覚えるかっていうのは、やっぱりね、こんなね、何千万人も1億人もいると、もうね、狙ったものが当たる時もありますけども、思いもかけないようなところに感動してくださる方がいるのも確かなんですよね。じゃあ今回動画で何が言いたいかっていうと、私はね、この動画を見てるあなたがもしね、 YouTube で発信をしてないとしたら、それは非常にもったいないことだと思うんですよ。あなたの発信が誰かを癒すことがもうあるのに、分かっているのにやらないわけなんですよ。発信をするとですね、最初は誰も見てくれません。再生数っていうのはね、10もいかないかもしれないですよね。チャンネル登録も、最初は1とか2でそのまま動かないかもしれないです。ただずっと動画を繰り返していくと、動画っていうのはですね、より多くの人に見せてあげようとかね、より多くの再生回数を重ねてあげようっていう風なアルゴリズムっていうのがあるんですよ。まあ、ですので動画をずっとやっていくとですね、だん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 似たような動画を見てる人、似たような動画をアップロードしてる人のところに、こういう風にね、関連動画に上がってきやすくなるんですよ。
最初のね10本20本ではないですよ。でもだんだんそうなってくると、最近気がついたんですけどね、あの私のところにおすすめ動画が来るんですよ。例えば私が見ている動画の中に、まあ堀江貴文さんのね、堀江門チャンネルっていうのがあるんですけども、あの堀江門チャンネルを見てる方はこんな動画も見ていますとか言ってね、上杉隆さんの動画がポンとねおすすめに上がってきて、おなるほど、あのこの A っていう動画の視聴者さんっていうのは B っていう動画を見るんだ、じゃあ見てみようかなと思ったら、あなるほどねと、じゃあ堀江さんの A っていうね動画を見ている前提で B を見ると、あなるほど、分かる分かるみたいな感じでね、あの解釈が進んだりするんですよね。まあそういった形でやればやるほどだんだんおすすめに上がってくる種類が変わってきますので、私がなんでねチャンネル登録者数が増えたりとかね再生数が増えるのかと言いますと、一つにはですね、そういうふうにテーマが変わるから、他の動画を見てる方にどんどん寄ってくるんですよね。その代わり、3年前に私の動画が好きで見てくださった方の大半はもう今私の動画には興味なくなってると思います。テーマが変わってるんでね、だからね、もう最近またビジネスのこととかね、 YouTube のこととかもお話ししだしたんで、まあそれによって、昔の視聴者さんっていうのは掘り起こせるんではなかろうかというふうなね、もちろんすぐにはないですよ、数ヶ月やってやっと戻ってくるだろうなっていうふうには思ってるんですよ。プラス今市場が新しくなりましたので、 YouTube って市場が多分その再生チャンネル登録者数とかね再生数っていうのもまた別の形でね変化していくんではないかなと思ってるんですよ。まあこんなふうな感じでね、私別に YouTube のことについて誰かについて学んだりとか本を読んだわけじゃないんですけども、自分がやるっていう教材がいろんなヒントをねくれるんですよ。でこれは他の人に当てはまるかどうか分かりませんけども、私だけには必ず当てはまるんですよね。私がやってきたことの中から分析してるからなんですよ。まあそういった形でね、こうやって発信を続けることが何よりのインプットになってるなと思う次第でございます。億万長者を目指す皆さん、もしくは副業で毎月5万とか10万を目指す方、まあ YouTube で発信するのが一番ね学べるし収入になるし早いと思いますよ。逆に YouTube をやらずに成功しようと思ったら、YouTube をやるよりもかなり難しいです。かなりですよ。ぜひね、YouTube やってみたらいいんじゃないかなと思います。まあ YouTube やったらいいんじゃないのって言い始めて、私もね2013年からもうすでに7年経つわけですけどね。やってみてください。それではね、YouTube で動画を撮ったよって方、もしね恥ずかしかったら限定公開っていうのもありますので、限定公開にして私にそっと送ってみてください。そうするとね、視聴者は必ず1になります。チャンネル登録も必ず1になります。以上でございます。その1の積み重ねが100となり1000となり1万になるわけですよ。それしかありません。以上でございます。失礼します。